博士こんばんは。はい、こんばんは。それでは早速本日のゲストをご紹介します。今週もアナウンサーの近藤光文さんです。よろしくお願いします。こちらこそすいませんね3週続けてこんちゃん近藤光文ですよろしくお願いします。もうこんなんもあの今宵限りで年明けたらこんな声なくなりますから、この苦しみを今夜ということにしておいてください。3週連続ってすいませんね、本当に。いやこんな方いらっしゃるんですか、一人でそんな。今までね、3週連続はね、安倍総理ね。あ、安倍さんね、はい。それから石田純一さん。あ、はい、3人目がこんちゃん。あ、だいぶ格が違いますね。いやいや、全員2枚目。いやいや、そんなこと、無理やりそんな言わなくていいですよ。もうね、でも先週来のね恋話聞いてたら、うん、恋バナはね、石田さんかこんちゃんかだなと思って。いや、そりゃね、石田さんの方がね、ずっとうまい。いや、それはみんなそう思ってますから、ね、ご心配なく。あんなうまいやつおらんね本当に。いや、僕のとこ来た時でもね、なんかわざとらしい素足のね、なんか靴下ないのかって思わず言ってやりたくなりましたね。でもあのスタイルとかああいうの見ると負けるんですよね、やっぱり。いや、すいませんね、今日こんな貧相がね、3週間も続けてごめんなさいね。奥さんの年はね、こんちゃんの勝ってるから。ああ、そうそうそう、ね、これだけはね、あの別に、あ、そんなものなのかとこう思いました、ね。なんだ石田とこう思いましたですね。ねえ、もう先週でも先週まで続き目いかなきゃいけないんで、はい、途中で終わっちゃったんですよね。もうサラリーマン嫌になったとこから。あ、いやいや、いや、あのね、でもそうですね、あの、まあ、恋心なんていうのは、うん、あのいろんな時に芽生えるし、うん、いろんな時にこう、あ、俺はこの人好きなんだと思ったりする。で女性もやっぱり同じだと思うんですよ、うん。でもあのね、こんな話はあのご存知ですか。人間というのは、うん、パッと全然知らない見知らぬ人とパッと目に合いますね、うんうん。でその方と、うん、あのお話をする前、うん、ということは、あのパッと会ってこんにちはって言ってからお話になるまで、うん、ほんの5秒ぐらいなの。でその5秒、人間はね5秒あると、うん、5秒の間に相手が、自分の目の前にいる相手が好きなグループか、うん、嫌いなグループか、うんうん、その2つの円が重なり合ったところのグレーゾーンの人なのか、うん、その3つに分けるんですって、本能的に。だから、あ、この人は話できる人とか、うんうん、嫌いって思ったりとかね、うんうん、そんなんがあるんですって、うん。でそれでその相手を仕分けして、うん、話の種類を変えたりとかって本能的にするところがあるっていうのがあるんですね。でもあの男はそれをまず間違いなくやるんですが、女性はそれから後があるっていうんですよね。まあしょうがないから我慢してっていうのができるんですって。つまりそれが僕ら男性が女性に対して思う、女性って女優やとか、演技ができるとか、はいはいはい、男を騙すとか、はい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 、っていうのはやっぱり女性の方が格上なんですね、うん。つまりあの2枚その2段階の選定基準があって、うん、その最後の選定で、うん、まあ我慢してとか、うん、絶対に嫌とか、うん、まあ、これぐらいだったらまあね、あの、まあ、ちょっとだけ表向きはいいような顔しといて、うん、腹の中でくっそとか思うとかね、そういうその分け方っていうか、相手に対する処し方ができるんですってね。それはそうでしょう。そうですね、できますね、多分ね。そうなんですよ、うん。女優さんなら余計じゃないの。ねえ、まあそれは絶対そうなんです、うん、ね、うん。だからあのそれは一般の人でもやっぱり女性であればそういうのができる、うん。男はそこがダメなの、うん。一段階でもう好きとか嫌いとかして、まあ、はっきり言って言ってね、うん。で向こうがやむを得ず立場上とか都合上とかなんかいろんな条件があって、うんうんうん、まあ、あの、まあ、適当に付き合ってあげるわってこう手のひらでコロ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 させていただいているのをですね、あ、向こうが惚れてきているとかね、だからそういうのを思うのが男の特徴なんです。だから男のやつが失敗するのが多い。で僕はそのそれに乗らないようにね、
転がすならどうぞお転がしください、ね、蹴るならいつでも蹴ってちょうだい、掘るなら掘ってちょうだい、ね、拾うなら拾って財布に入れてちょうだいというね、そういうその自分でその相手に対してどうこうって働きかけよりも向こうがあのされることにそのまま乗っていこうとするんですね。その辺がちょっと違うのかもわからない。でもそのまあ、先週まで申し上げたみたいにその一つ屋根の下に男の女が生活をして家庭というものができるんですが、それが例えば嫌いな者同士でそれをする必要はないというのはね、これは僕の中学3年の時の、あの思い出で、それがもう固定観念として残ってるんです。それはなぜかっていうと、僕は小さい頃からうちの親がね、あの仲悪かった、もう夜と触ると喧嘩してる。でもいいのは最初の15分ぐらいですよ。お帰りとかなんとか言って何か言って、あ、仲良くやってるやんと思うと知らん間になんかもう怒鳴り合いしてたりとかね、もうなんという見苦しい夫婦やと。でそれをずっと見せられ続けてたから、僕が、中学3年の、卒業式間近の時に、たまたまあれ日曜日だったと思う、父と母が、おりましてですね、で例の通りムスッとして二人別々の部屋におって、で僕が悪いけどちょっと来てもらえませんかと、ね、僕は明後日卒業すんねんと、で卒業したらもうこれで義務教育は終わり、で義務教育ということはお父さんお母さんのお世話になって学校行くのはこれで終わりですと、あとはあのそちらに余裕があれば高校行かしてちょうだい、大学も行かしてちょうだい、なければもう掘り出してもらってもいいですと、ただその前一言言っておきたいことがある、そんなに仲が悪いのになぜ一緒におるんやと、ね、でこの家に生まれてなんかこう家庭的な雰囲気の中にしたってですね、ああ家庭っていいなと思った、一度もない、ね、幼い頃より私の印象残ってるのはあなた方の喧嘩ですと、それでずっとそのつまり子供のためにとかなんとかって言って一緒にいるんだったらいない方がいいですから、それだったら別れてください、別れてもらっても結構です、ただその親としての義務を果たすために私が学校行くお金、この家で生活するお金、それは払ってください、ね、でできればこの家にお手伝いさん一人置いてもらって、で飯の世話とか掃除のとかね、それをやってもらってください、であのもうどちらもこの家にいなくて結構です、それぞれあの好きなところに行って好きな生活をしてちょうだい、仕送りだけは欠かさんといて、これで出会っていう話をした、それでそのなんかびっくりしたみたいに、僕の顔見てたんですが、なんか、分かったっていうようなことで、本当にそれがもっとで離婚したんです。へえ。だから僕は高校の時からね、親と一緒に住んでないんですよ。へえ。本当にお手伝いさんがね、来て。僕はあのおばあちゃん子でしたから、田舎のおじいちゃんところの、あの知り合いの人を、あの呼んでくれて、で岡山のおばあちゃんところのね、近くの赤岩郡っていうところの、あの、まあ、家は僕らあの岡山市のところにいたんですけど、その赤岩郡のところのつてがあって、でそこの、 あの、国西さんっていう人がね、あの来てくれて、それで僕らの面倒を見てくれた。へえ。でだからご飯の面倒とかね、そういうのは全部してもらったんですから、でだからその人が2年ぐらいしてお嫁に行って、その次は、バー屋さんみたいな人が来てくれてっていうんで、ずっとそれは続いたんですけどね。でまあだから僕の高校時代の父兄参加って親来たことないんですよ。でそれをね、妙に勘ぐった畑っていう先生がいてね、これ担任じゃないんですよ、あの体操の先生で、後に僕の出身小学校の校長先生になった方、で畑先生がだからあのある日ある時、僕を呼んでですね、
おい、今度お前もうすぐ修学旅行やけどもな、まあなんかやっぱり欲しいもんもあるやしな、これ持ってけって言って、で3000円くれた。ほー。でそれはどうも僕がみなし子のような生活をしてて哀れんなみたいな。あいつは一回も親が顔出さへんっていうね。でその時多分その先生が学年主任かなんかやってはった。まさかバーエが来てるとは。そうそう、全然思ってないから。で都合がある時はタクシーで来てるとかそんな知りませんから。でそれね、なんでかって言ったらね、親はそんなこと言ったらまあ怒られるかもわかんない、まあ2人とも死んでますからまあ変ですよね、仕送りをするのね、それぞれが自分がちゃんとせなあかんと思って、仕送りだけはちゃんとしてくれたんですよ。だからあれ何本ぐらいやったのかな、まあ、とりあえず何か知らんけど、まあ、お手伝いさんのところにいつも仕送り行くんですけどね、で僕がだから当時高校生は、そうですね、1ヶ月5000円お小遣い回ってこられへんかったな、1000円とか2000円ぐらいだったと思うんですよ。でその頃に僕毎月の交通最低1万円持ってましたからボンやボン、ね、だから使うことないじゃないですか、そんな。確かに、ね、だから僕はその西宮その東高校っていうところにね通ってましたから、まあそれで自転車で行ってたりしてたんですが、雨降ったりとかね、風がきついとかね、そういう時は総合タクシーを呼んでですね、タクシー使いました。そんな誰も知らないというね、そういうまあ高校生活をね、楽ちんな高校生活を送って、まあそんなこともあって、だからなんていうかその方が後過ごしやすかったんですよ、つまり家帰っていつも喧嘩する親がね、またかいなと思って、で一人こっちの自分の部屋をおってですね、怒鳴り声だけ聞こえてくるとかっていうの、それがすごく嫌だったんですね。だからそんなのない生活の方がずっといいなっていうのはね、それですごい思ったんです。だからそういうのもあって、だから嫌だったらいつでも出て行っていいんだよっていうのはね、いつも結婚する人に言ってるんですよ。でその代わり、例えば最初の結婚の時でもそうですが、僕28の時に家自分で建てたんですよ。で借金抱えてねあれしたんですが、でもまあその家建てたものを、だからまあローンの総裁とかそんなもありましたですが、最初の離婚の時はもうその家を処分して、で残りの金額をもうほとんど上げました。でもう持ってってくれと、でまああとはご自由にっていう。でいよいよもう締めの時間が近づいてるんで、年末らしい話題を。ああ年末らしい。いやだからそれ生産の話題じゃないです。生産の話題。もう大晦日の話題は終了で、来年のじゃ。だからつまり今年そのなんじゃかんじゃって言っても景気がもう一つ盛り上がらない、まあまあ来てしまいましたんで、でまあいろいろ問題を抱えている人がたくさんいるって知ってるんですが、そういう人たちはもうとりあえず今さっきのようにそのごじゃごじゃせんと、もうスパンと片付けて、で生産するものは生産して、それで新しい年に向かっていくという、ね、で新しい年はねゼロからでいいんですよ。なんかねみんなねなんかプラス余裕をちょっと残しといてって思うでしょ。それするとね逆に僕の経験で言うとろくなことないですね。何でもそうですけどね、なんかちょっと残しとこうとか、これは何かの時のためにとかっていう、そういうなんか小ずるい考え方でなんか新しいところ行こうとしても、やっぱりそれは覚悟が足らないんでしょうね。だからどうせ新しい年を迎えて、で新しいところに向かって飛び立とうスタートしようっていうんだったら、それはもうそういうものチャラゼロでいい、ゼロでいいから、とりあえずゼロにまでは持っていった方がいい。マイナスからいくってものすごく難しいんで、ゼロでいいから、ゼロからいってなんとかしのぐというね。で僕がいつも人に言うのはね、
病気で例えばがんを宣告されて入院してっていう方時々いるんですよ。もうこの年ですか、周りがね、そんな多いんですが、その時にいや、がんはがんで別にええぞと、それはだってみんな、いろんな病気するんだから、そんなことあってもいいじゃない、でもそれだから俺はもうあかんとか、もうダメなんだとか、悪いことばっかりあるとかって思ったら、その時点でもう真っ暗になるやろと、先が見えんようになるやないかと。そうじゃない、もしそれやったらそれでもそのね、早くして亡くなったやついっぱいいるやないかと、まだ30なのに命をなくしたとか、交通事故でとか病気でとか突然の何かがあってとかっていうんで亡くなったやつ行さんおるやないかと、そんなやつに比べたら俺ら生きてきたやろって、もうだからその生きてきた分があるんだから、その分ありがたいなと思えば、これから先どれだけか分からんけれども、それは病気と付き合いながら前向いていこうよと、でそのなんかで助かりたいがためにいろんなその化学療法とかなんとか探し回って、新しいその治療法がどうのとかいろんなこと言って、お金たくさんのお金かけて、でそんなことをするよりも、その病気と一緒にいつまで生きるのかわからんけれども、まあ生かしてくれよというぐらいの気持ちになって、顔を上げて前向いて、顔を上げて高いところを見て、そこへ上がっていくような気持ちになったらどうやっていうのをいつも言うんですよ。で実際僕がなったらどうなんか知りませんよ、でもそんなことばっかり言うとって、いざなんて自分が這いずり回ってるかわからへんけど、でも僕の基本的な考え方ってそうなんで、なんかそれでいけたらいいな、そういう人生であればいいなと思うんですよね。だからどんなことでもその生きてる限りが値打ちなんで、生きてる間にそういう思いに至ればいいなと思うんですよね。そんな話聞くと手合わせたくなる。何をちょっと違った意味になりかけない。ようおっしゃいます。もう年末最後に素晴らしいお話でありがとうございました。最後に一つだけいいですか。人間は2回死ぬんです。で、1回目は命が止まった時。これが本当に死んだと思う。でも、その時は死んだんだけど、物理的には死んだんだけど、本当は死んでない。で、本当に死ぬのはあなたの名前とかあなたの顔とかあなたの思い出が人の口に上らなくなった時が本当の2回目の死なんで、その時にその人の人生っていうのは本当に終わる。だから相手だけじゃなくて誰かに、例えば僕だったら近藤さんはとか、こんちゃんという人がおってなっていうのができるだけ長い間そういうふうに語られるような人生を送りなさい、そうすればあなたは本当に長生きができますというのを聞いた時にね、ああなるほどなと思います。僕本当に長生きをしたいなとその時本当に思いました。ぜひ皆さんも長生きをなさってください。もう年末最後はね、こんちゃんの人生相談で終わりたい。でも皆さん本当に良いお年を、はい、ありがとうございました。皆さん良いお年をお過ごしください。